下のこのような模様になる折り方の説明をします。蓋の基本で折ったこの上の部分を折っていきます。まずこの斜めにの線に合わせ、この辺とこの斜めの線を合わせるように、このように折ります。この箱を潰さないように、ここをギュッと折ってください。一度広げ、向きを変えます。同じようにこの辺とこの斜めの線が合うように、このように折ります。一度広げ、向きを変え、同じように下の辺と斜めの辺が合うように、このように折っていきます。一度広げ、もう一度向きを変え、同じように折っていきます。一度広げます。そして折っていきます。今折り筋をつけた線に合わせ、順番に重ねるように折っていき、最後はこの中へ入れ込みます。そして形を整えます。これで完成です。